信州の山から生まれる清冽な雫はやがて川となり海へと注ぎます。豊かな海を未来へ引き継ぐために海なし県にもできることがあります。長野県内で行われる海につながる活動を紹介します。新型コロナウイルス感染症の影響で思い切り海を楽しむというわけにはいかない今年の夏、そんな子どもたちを応援する企画、海と日本プロジェクトのステイホーム水ざしでは、小学生の海に関する自由研究を募集する目指せ第二のさかなクン、小魚くんコンクールを実施しています。自由研究のテーマは海の環境、お魚の獲れる量の変化、お魚を守るには、そしてお魚の美味しい食べ方についての4つ。私も海のない長野県にも関わりの深い海の環境について調べてみました。調べたことはホームページからダウンロードできる専用の研究シートか A4 用紙に記入していきます。今海の環境で深刻な問題となっているのは海洋プラスチックごみ問題。今海には毎年800万トンに及ぶプラスチックごみが流入していると言われ、そのうちの7割から8割は内陸由来と言われています。海の水は森に降った雨がゆっくりと地中に染み込み、やがて川となって海へと流れ込むもの。上流に位置する長野県だからこそプラスチックごみを下流に流さない責任があります。できました。自分で紙にまとめてみると調べたことがより一層理解できますね。出来上がった研究シートは郵送または募集サイトから応募してください。締め切りは7月30日。優秀な作品は海と日本プロジェクトのホームページなどで紹介されるほか、賞状やさかなクンパペット、さかなクンバンダナがプレゼントされます。今年の夏は家にいながらでも海を身近に感じるために、みんなで第二のさかなクンを目指しましょう。海と日本。動画をご覧いただきありがとうございました。海と日本プロジェクトでは全国各地の海に関するさまざまな活動を紹介しています。チャンネル登録もお願いします。